山田マリア、山田マリアさんは、若い頃にグラビアアイドルテレビタレントとして大活躍していました。一時期ほど姿を見かけなくなりましたが、2023年現在はどうしているのでしょうか。また、彼女をクローン病という病気から回復させたという鍼灸師は誰なのかも気になります。他にも近年の彼女が食事に強い関心を寄せる理由などもまとめて調査してみました。山田マリアのプロフィール、愛称、不明、本名、草野マリア、生年月日、1980年、昭和55年、3月5日。身長、153センチメートル。出身地、愛知県。最終学歴、豊南高校中退。所属事務所、テンダープロ、業務提携、牧師、山田マリアの現在、2023は仕事も私生活も宗くん中心。山田マリアの病気を治した鍼灸師は誰？山田マリア、クローン病を疑われたが実は違う。山田マリアが食事に関心を持つようになった理由。山田マリアの現在、2023は仕事も私生活も宗くん中心。若い頃はグラビアアイドルとして活躍した山田マリアさん、2023年現在は結婚して一児の母でもあります。そんな彼女の今は宗くんこと息子、須徳くんを中心に回っているようです。もともとはグラビアやバラエティ番組をメインに活動していた彼女ですが、徐々に舞台の仕事をメインに行うようになっていきます。そんな山田さんは2008年2月には俳優、草野徹さんと結婚、2012年には男の子を出産しています。最近は息子、坂則くんと親子で YouTube チャンネルも開設して昔とは違うママの顔を見せてくれているのです。本人曰く、以前テレビで活躍した若い頃は、なんとかインパクトを残そうとオーバーに自身を演出していたと言います。YouTube ではその頃に比べママとなり穏やかになった今の自分を見て、新たなファンが増えるといいという思いがあるようです。ちなみに YouTube については、もともとは自分には無理だと思っていたと言いますが、プロデューサーに誘われ始めてみたところ案外自分に向いていると考えるようになったのだとか。今ではテレビ番組と違い企画の段階から参加できる YouTube での動画作りを楽しんでいるようです。そんな山田マリアさんは、子供が生まれてからは自身の人生の主役は息子にバトンタッチしたといい、今は息子を面白い大人にするのが最優先事項のようです。15歳でデビューし2023年にはすでに芸歴28年目のベテランである山田さんが、自身の経験を生かし息子、宗くんを立派な芸能のプロに育て上げるのが楽しみですね。山田マリアの病気を治した鍼灸師は誰？山田マリアさんは人気タレントとして活躍していた23歳の頃に病気をします。その時、医師に難病と言われたその病気を治したのは、ゴッドハンドと呼ばれる鍼灸師だというのです。一体どんなにすごい鍼灸師なのか気になりますよね。難病の可能性を示唆された山田さんは病院の主治医に処方された薬を飲んでいましたが、一向に治る気配がなかったようです。そんな彼女にある知人が、友人の病気を治したという中国、上海出身の鍼灸師を紹介します。山田さんは藁にもすがる思いでこの針の先生の元を訪れました。その先生は山田さんを触診し、難病ではなく、食べ過ぎで胃と腸が動いていないだけ、と診断したのです。ただでさえ多忙でまともな食生活が取れていなかったことに加え、仕事で食べ歩きをすることも多かったため、消化が追いつかずに胃が悲鳴を上げていたのでしょう。難病の疑いさえ持たれていた山田さん、実は食生活が乱れていただけだと言われとても驚いたと言います。その後鍼灸師の指示に従って食生活の改善や針治療を行った結果、山田さんの体調に嬉しい変化が訪れました。治療開始2日目には宿便という便が出て、その後は体がとても軽くなったというのです。
病院の医師や薬でも治せなかった不調を速攻で改善させるとは、かなりの凄腕鍼灸師と言えそうです。名前などは明かされていませんが、ゴッドハンドという異名を持っていることから考えて、セレブの間で有名な方という印象ですね。山田マリア、クローン病を疑われたが実は違う。山田マリアさんは、人気芸能人として活躍していた20代の頃に医師からクローン病という難病の疑いがあると告げられました。ことの発端は23歳の頃、芸術座のロング公演に出演していた時のことです。山田さんは急性盲腸炎に襲われますが、激しい腹痛をなんとか薬でごまかして最終日公演を乗り切ります。最終公演を終えると病院へ直行し、手術で盲腸を切りることに成功しました。しかし、どういうわけかその後も不調が続いたのです。とはいえ仕事の予定が詰まっていたため一旦退院し仕事に復帰しましたが、2週間後北海道でロケをしている時に再び体調不良で倒れてしまいました。急いで東京へ戻り、盲腸の手術を受けた病院で検査をしましたが悪いところは見つかりません。そんな山田さんに主治医が告げたのは、確定とは言えばいが、症状的にクローン病の疑いがある、という一言でした。クローン病とは国に難病指定をされている病気で特効薬などはないと言います。処方された薬にも効果はなく、家族のためにもっと働かなくてはと意気込んでいた彼女は絶望的な気持ちに苛まれてしまうのです。しかし、その後知人の紹介で知り合った鍼灸師により、実は不調の原因がクローン病ではないことが判明します。その後その先生の指導で見事に体調は回復していきました。山田さんの病気はクローン病ではありませんでしたが、この鍼灸師がいなければもっと長期間不調に悩まされていたことでしょう。山田マリアが食事に関心を持つようになった理由。20代前半の頃体調を崩した山田マリアさん、その経験をきっかけに食事に関心を持つようになりました。山田さんは体調を崩したことからゴッドハンドと呼ばれる鍼灸師のもとを訪れ、食生活の改善と針による治療で体調を回復させた経験があります。まずは鍼灸師に勧められるまま3日間の絶食を開始、2日目には宿便のようなものが大量に出たそうです。そして3日目には体が嘘のように軽くなり、それまで悩まされていた腹痛、頭痛、肩こりなどが嘘のように消えていったと言います。鍼灸師は彼女に、現代は食文化が発達した飽食の時代だが、人間の体の型はその進化に追いついていない、ということを教えました。その後山田マリアさんは1年半炭水化物の摂取を控え、また食べる時にはよく噛んで食べるよう心がけるなど食生活の改善に取り組みます。その結果、心身ともに健康になっていった彼女は、食事が体だけでなく脳にまで影響を与えることを実感したのです。そのような経験から食生活に興味を持つようになった山田さんは、マクロビオティックセラピスト、薬膳インストラクター、中国漢方ライフアドバイザー、など食に関する様々な資格にも挑戦します。2014年には、食事を変えたら、未来が変わった、という書籍を出版するなど、食の大切さを発信することにも積極的です。また、情報発信にとどまらず、マイアスチョイス、というオリジナルブランドを設立し、大豆ヌードルや大豆ミードの開発、販売にも力を入れています。人々の健康への関心が高まる現代社会において、食事の大切さを見つめ直す人は多いでしょう。山田マリアさんのような体験をした人からのメッセージや活動は、そんな時代において多くの人に必要とされているはずです。これからも健やかな生活を支える食事についての発信。